こんにちは、トラスト企画阿部ちゃんです。トラスト企画のみーくんです。花です。カメラマンの葵です。本日はですね、花ちゃん、はい。また GTR でございます。もうちょっと飽きちゃったというか慣れてきちゃいましたね。いや、私は GTR 大好きですので絶対そういうことはありません。GTR には飽きないよ。で今日はね、あんまり紹介してない33を、33ね、33新しいのが入ったみたいなんで、はい、ちょっと紹介しちゃおうかなみたいな、そんな動画です。今日はね、珍しいですね。はい、これみーくん、また新しく来ちゃったわけですね。こっちじゃないんですね。あれ、こっちさ、前も紹介したよね。これ前紹介しましたよね。前紹介したよ。なんか側は綺麗だけど下回りダメだよとかってすごい文句言ってたやつ。いや、側もこう線傷入ってたの。あ、入ってましたね。確かに。あれでもさ、なんかさ、ピカピカしてるでしょ。なんか消えた？すごい綺麗。何にも。あれ？違う車ですか？つよつよだよ。バンパーとかも。うわ。俺なんか日焼けしてたよね、これね。ほら、トゥルトゥルじゃなかったじゃないですか。本当だ。トゥルトゥルになって。トゥルトゥルになって。あ、わかった。多分ね、部品交換したんだこれ。新品部品で交換。あれですよね。その高く売れる方法みたいな。ああ、言ってたね。言ってた。あのままじゃ高く売れないから、今ちょっと整形したんですよ。お金使ってた感じ。ゴロゴロ。そっち。深夜の番組でやってんじゃないですか、ゴロゴロ。深夜のメスが入った感じですね。メス入れました。今回はメス入れちゃいました。これ化粧じゃないですから、今回は。そうなんですか？ファンデーションじゃないですから。メス入ってますから。メス入っちゃった。どこメスね入れたんですか？ここオスじゃないですよ、メスですよ。ここに入れました。こことここに入れました。そこだけを入れました。めっちゃ綺麗になってる。そこを交換するだけでも全然違う。全然違うね。交換じゃないです。メスを入れた。そうか。メスを入れた。交換チェンジネアじゃないですから、うちは。板金したってことですか？板金しました。あんなに堅くなに板金しないって前言ってたのに。うちやったんですか？やったんですね。最近は少しでも高く売ろうと思って、ね、大きな目立つ傷は消すようにしてる。なるほど。やるようになったんだ。そうです。お金使ってます今回ね。はい。あれですよ、お客様の車もね、予算に応じてね、安いのから高いのまで対応できますから。なるほど。板金の種類が安くやってくれって言ったら安い仕上がりで、高くやってくれって言ったら高い仕上がりでできてます。ちなみにこの車ですね、どちらのコースですか？高い方の梅コースです。松茸梅。弁当で言う。そう。これすごい綺麗だ。だからもう全然。今日特徴しないと、ほら宣伝してんだから、ほらそうですよ。やってますよって宣伝してんのに、いきなりお前下のやつ出しちゃダメですよね。ダメですよね。ダメじゃないですか。確かにそっち。綺麗ですねって言ってもらわないと、ほら。なるほどね。じゃあこっちの車の紹介はこれぐらいにしてね。ちょっと後ろの気になる真っ白いやつ行きましょうよ。これはですね、みーくんが某中部地方に行って、中部地方ね、買い取りした。よかった。みーくんちゃんと GTR 買ってました。よかった。SR じゃなかった。SR じゃなかったですね。SR 乗ってたりして。嘘、マジで？デチューンじゃん。1J ジェットだったしな。それはまあいいけどね。SR はちょっとどういう？わざわざ行ってきたんですね。行ってきました。この車はですね、外装がね、あんまり良くないんですよ、実は。バンパーとか見てもらったりすると分かるんですけど、ヒビビビビと。本当だ。ヒビビビ。割れちゃってたりとか。本当だ。なったりとか。見て、この辺なんか特にそうですけど。本当だ。そうこうね。こういうのがね、至る所にあるわけですよ。こう細かく見ると、ほら、こういうとことかね。いっぱい至る所にあるわけですよ。前期ですね。この車はね、うちがね、よく見ると分かるんですけど、うちがやる前に逆コンプリート化されてるんですよ。嘘。お客さんが。それでこういう。このライン何ですかって言ったら、ここのライン、このライン。
いやバーフェンついてたんですよって話で。本当だ。これね、ここ。なるほど。本当だ。こっからね、こういう感じでこう。本当だ。でこっちもこうね、こういう感じでこういう感じでほら。本当だ本当だ。ね。そうほらよくここのネジ穴とか見てもらったんですけど、シューってこうね。あ、本当だ。そう。マットガードがついたような跡があるじゃないですか。はい。それが全部外れてる。外れてるね。でもサイドステップも純正に戻されてますから。本当だ。どこの業者さんですかね、そういうことしてる業者さんね。うち以外にもいたんだね。とか言って。個人でやったんですか。そういう車です。はい、でもそれじゃあホイールも変えたってことですね。それに合わせて。ワークの。でもワークちゃんとマイスターだよこれ。ワークはお客さんこの後自分で変えたんですよ、買って。ああ、なるほどね。はい、よかったね、はい。この状態になってから買ってるんですよ。ああ、はい、じゃあ買った時にはもう逆コンプリートだったってわけね。そう。うわ。だからもうこうね、もう剥がれちゃったこうね。本当だ。隙間が。隙間がある。今のね、合ってないですね。はい。本当だ。なんとなくっていう感じ。まあそんなに程度はよろしくない感じですね。ですね。外装とかに。でもね、お客さんがね、はい。かたくなにね、お金かかってるって言うんですよ。何回も4回も5回も6回も。どうだって一番金かかってそうなのホイールだよ多分。外装で言ったら。一般のお客さんが車を見るときって、例えば外装だったり、インジンルームだったり、ね、内装だったりするんですよ。ね。このお客さんどこにお金かけたか知ってます？どこだろうね。ホイール。内装？内装？嘘。もうロブソンレザー。違います。はい。どうですか？下回りリフレッシュしたそうです。うわ。外装このままで下回りだけやっちゃった感じ。下回りリフレッシュする前に。はい。外装やってくださいって感じ、ね、順番的には外装だって顔が命でしょ。そうですよ。こっち整形して花ちゃん外装いいからほら花ちゃん内面も下回りもいい。下回りもやめてください。下回り新車ですか。新車ですか。使用車新車です。新車です。かたくなに新車って言い合ってますね。もう私間違いないですからそこは。新車とか新車じゃなかった。新車じゃないの。でも下回りなんかこんなパッと見たってわかんないじゃないですか。どこやってあるんですかこれ。ちゃんと下見て査定したんですか。下見ました。よくわかんなかった。よくわかんない。綺麗かなと思って。よくありがちなほら程度いい人ほら雨の日乗らないぞ的な。ね。その人たちと同じ下回りってその人すっげえ綺麗なんですよ。これ見たら普通に使ってたから、まあまあね、やっぱ経年劣化で普通になっちゃったのかなと。どうやって分かったんですかそんな。それはね、見積もり書と納品書です。請求書。ここにある。ここにね実はあるんでございます。はい。これね一部。そう一部まだこんなにいっぱいあるの。一部なんです。こういうのもあるのも買い取りポイントですね。めっちゃ分厚いよ。こう見てください。その請求書。お金かかってるな。それの一部抜粋します。はい。この車ねやばいぐらい金かかってる。やばー。外見はこうなのに。いわゆる階段商法です今回。出た階段商法。何ですかそれ。フットインザドアです。そう。もっとわかんない。下回りはもう全部ってことですか。何？下回り全部。最初とりあえずほら下回りがあんま良くなかったんで、じゃあとりあえずなんかリフレッシュしようかなということで、かの有名などこですか。モータースポーツ室の。出た。何ですかそこ。ね日産ディーラーの最高峰ですよ。そう。どこにあるんですか。ここに出せば、そうすごいいい車になって帰ってくるっていう。間違いない。間違いないイコールこれも高いと。そりゃそうなりますよね。そうなりますね。しかも全部そこだからねこれほら全部ここモータースポーツ室。世田谷。で。1個しかないんですか。1個しかないでこれね一応請求書っていうか納品請求書ってなんですけど、それあそこから一部抜粋したんですけど、
下回り、はいね、メンバーとか、はいね、レフ周り、うんね、いろんなサスペンションとかね、すべて、リアのサスペンションメンバーとかね、うんうんうん、交換したんですよ。どこそこ全部交換してある。そうそうそう細かいパーツまで全部交換。そうそうそうネジの1個すら交換してますから、うんうわ全部新品です。はい、シムとかさ、はい。プレートとか、ハブも交換しましたね。そうですね、ブレーキのディスクとかローラーとかもね、はい、パッドとかすげえなクラッチ押すからね、はい全部交換でこうやったんですけど、はい。ね、じゃあ全部でいくらかかったんですかって話。とんでもない金額かかってるきっと。はい下回りはい50以上はしそうですね。はい50いやそれじゃ済まないっしょ。済まない。はい。まあ80万ぐらいじゃない？うちの場合はどれくらいなんですか。同じ仕事をしたとして、はい。これ今新品でうん全部組んじゃったんですけど、うんうんうん。中古ベースで、うんまあ中古じゃない新品も使わなくちゃいけないケースもあったんですけど、程度のいい中古とか。うんうんケースでやると30万おお。良心的。かかっても50。良心的。かかってもい50。じゃあ70とか？や俺80万ぐらいだと思うなきっと。ああ、もう一個。うん。 10のさすがに100万はいかないと思う。いかないですよねだっ。て下回りだけだもん。残念です。何ですか？こんだけかかってます。こここです。こ整備合計金額。待って待って165万4千円じゃないですか。はい。 2倍だった。80万じゃなかった。ちょっとこの辺の足回りはね、ちょっとこう新しくするとうん。こんぐらいかかっちゃうんですよ。ゾワゾワ。鳥肌立っちゃった俺。やば。もうなんか車買えますよね。いやいい軽買えるよ。うん余裕で。うん。高っ。だいぶお金かかってますね。はいはい。甘いな。甘いな。何ですか？これやってる仕事をやってるうちに、はなんとはい。足回りやってるうちにこっちも点検始まっちゃって、エンジンの方もねなんか。オイルも漏れてるみたいですよとか、うわ燃料もホースとか変えた方がいいんじゃないですかみたいな。ー。出たそれがね階段商法なんですよ。ああ、そういうそうことかけてるうちにこっちもなんかねやんないと車検受かんないですよ。殺しもっから車検受かんないですよ。うわそうだってディーラーが言ってんだもん。もう信じちゃいますよ信じちゃうねね。もう信頼してるところで出してるし。まあ間違いはないんだけどね。うん。要は筐体効果、うん筐体効果、うん。筐体効果なんですよ。ね、要はまあこの費用をかけてお客さんが満足するんだったらその費用は正しいです。うん。うんうんそうですね。でこのお客さんね不満だったんですよ。そりゃな。そうなんだ。最初見積もり上がってきて仮に150万ぐらいじゃないですかって言って上がってきたのが165万なんですよ。うんうんうん。はい、まあそれはしょうがないですねって話。まあそうですそれをね。このやってる途中で、うん。こっちもあっちもどっちもって言ってるうちに実はこの人300万以上払ってるんですよ。これはあくまでも足回り下回りだけ。入り口ですそう。足ですからあといいんあ。だとはあそんくらいだったらじゃあやります、うんうん片足。で途中もバラバラになってて、うん。バラバラになってるうちにこっちもあっちもこっちもって、そう次から次へとうん。ね請求書が上がってくるわけですよ、うんどうしますかどうしますかやんないと乗れませんよ、やばー。やんないと車検受かんないですよ、うんうんうん。やんないと法律違反ですよ。ちょっとそれは親切じゃないですね。もうさドアなのか缶オケなのかわかんないよね。もうね突っ込んでんのが突っ込んじゃったら抜けないっすよ。そうなんですよ。鼻ミークは絶対にそこの穴には手入れないですこやばー。うなっちゃいますからそうなっちゃうやばいよ。こうなっちゃいます足もなくなっちゃすぐできるようになってる。そうそうやばそうだった時はこうねこう入れないですからもうね。なるほどね。わあ。じゃあもうさ普通に300万以上かかってる車じゃないですか。ちょっと下回り見たい。まあ見たいけど、うんちょっとこれね大したことない。大したことないんだ。まあ普通っちゃ普通って。うんやったのがあんま分かっ28年なんですよ。うんでああ。 28年でここね28年5 28月。年で29、30、31、32、33ねもう5年近く経ってるんですよね、そうすると
中古と、まあ遜色ない、やや綺麗かなっていう程度。あーってなっちゃうんだ。さすがに5年経つと。だからまあやったでしょうねっていう。まあこういうのあるから一応わかるよねっていうそうですね感じ。だからね、やったでしょうねわかるんだけど、その例えば仮にこれ実は300万かかってるんですけど、300万かかったんだけど、300万かかってるように見えない。確かに正直言っちゃうと。まあしょうがないっちゃしょうがないよね。あんまわかんないからね。コストをどこにかけるかっていうのが問題で、それを例えば新品でかけるのか中古でかけるのかっていう。でこの動画は何が言いたいかっていうと、新品ですることができるけど、中古でもできることは中古でやった方がいいんじゃないですかっていう動画です。そうですね。はいはい。それは当然ねブランド力でね、当然ね、ほら花ちゃんも、ね、高級エステとか行った時に安いさそこら辺のハゲ上がった親父のところでハゲ上がった親父1万ぐらいでやってやるよとかってね言ってってことと、なんかほらすごいね、CM とかで宣伝しててさ、そうですね、そっちの方がいいよね。10万円コースですとかっていうのあるじゃないですか。高くても間違いないなって思っちゃいます。言っちゃうじゃないですか。そうそうそう。全然わかります。そうするとこうなりますよっていう今動画です。300万かかっちゃうよと。はい、かかっちゃいますよって。ちなみに前回紹介したこっちのガンメタ号あったじゃないですか。あれなんか下回りなんかサビあったよとかって言ってましたよね、この間ね。ありましたね。それがちょっとそれをさ、なんかトラスト企画のサッペサビだったそうサッペサビをなんかいい感じに中古でね組んでます。中古でやっても全部中古。こんな感じで中古。そこ強調しなくても大丈夫。中古。でちょっとね、前回そんなサビサビだったやつ、トラスト企画の敏腕メカニックの方がもうチャチャって直しちゃった感じのやつ。2日だね。2日で。足回りも。実質1日なんだけどね。実質1日で足回りなんか実質1日だから。そうそう。ちょっと俺見たいんですけど下回り。まあ大したことないんだけどね。いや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 。で掃除してない、わざと掃除してない。ああなるほどね。ほらなんだろうこう。艶化するためにさ、ワックス塗ったりさ、あります。艶出しみたいな。水っぽいのをちょっと洗ってすぐみたいな。そう輝いてるっていうのをね。ね、こっちもほら実はやってあってもう5年経ってから見たっけふーんってなっちゃうわけ。5年経つそうだよねみたいな。ね、だって年食うとほらね。やっぱシワは出てくるからね。まあそうですね。人間ですから。艶もなくなってくるからね。ちょっとね出てくるじゃないですか。まだほらそういう年じゃないからね。あそうですね。でもこれほら。視聴者を見てるね奥さんの顔よく見てください。ひどいひどい。首から下はみたいな。花ちゃん見てるとダメですよ。テレビを見ちゃいけません。隣にいる人の顔を見てください。クソ失礼。殴られた方がいいですあなた。見たあなた殴られた。ああ言ってること正しいなってのはわかりますかそこで。綺麗な方もいますから。ちょっと生まれて30年ぐらいの車の下回り見てみましょうよちょっとミーク。アラサーですから。そうアラサーだよもう。アラサーです。気になります。気になる気になる。ちょっと見てみる。ミークちょっと。これ33年経ってますから。そうですよこれ初期だからね。ねもうちゃんとほら整形お金かけてメス入れる下回りやっちゃうと整形美容整形するとですね車って変わるんですよ。すごいね。ビフォーアフターでやっぱほら顔面やったんで内面もね。内面もちょっと下回りちょっと。いやだ絶対ダメだ。じゃあ俺があこっちか。もう早く車の下回り。うわなんかもともとこれについてたんじゃないのみたいな。まあ普通でしょ。そういう雰囲気。中古なんで、パリッとはしてないですよ。やっぱりその2、30年経ってるものを使ってるんで、ただ前のそのサビのとこから比べるとまあ良くなってますね。確かに。これが例えばね、百何十万かけてこれでしたって言ったら全然意味がないんですよ。それは例えば30万とかぐらいでできたらいいんじゃないですかっていう話を。なるほどね。そう。もう少し程度に不思議があったら50万とかね、かけて直すのはできますよ。まあ予算に合わせて直せるってことですね、うちは。すごいお金かけたい人は
ぜひどうぞそういうねブランド力の高いところで、全部新品で組んでもらってもいいですし、まあ要は錆びてるやつをなんとか普通の状態、要は普通にしたい、別にね超バリボンにしたいわけじゃなくて、初心者までとかじゃなくて、ね、乗れるようにしたい。長く乗れる。5年経つと結局今こっち見せますけど、ああね普通だねってまあまあこれぐらいだよねっていうとちょっと見せましょうか。全部もうその作った時はもう超ピカピカなわけ。リア周りね特にね。あ、でもまあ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 。そうそうそれ要はね錆びてない。うん。そう。それなりにやれてますよっていうね。そうですね。まあでもブッシュ類とかはまだまだ切れてなさそう。そう。当然ブッシュ類も全部新品で入れてますから、その辺は大きく違ってくるかなっていう気がしますね。実際その同じように例えば仮にメンバーとかね、こうあるんじゃないですか、アームとかいろいろなアームだのアッパーアームとかね。当然ねハブだってなんだって全部新品にすれば何ら問題なくなりますよ。ただ問題のないやつも中にあったわけですよ。そうですね。変えなくても大丈夫。変えなくても大事なところを全部変えちゃったわけ。それのそのコストっていうのは本当に合ってるんですかって話。なるほどね。だから要は安くその中古をうまく利用して、車を普通にしてもらう。バリモンにするんじゃなくて普通にするんだったら中古でもいいんでしょって話。なるほどね。はい。その裏にはトラスト規格でパーツを変えということをミクの言いたいことがあるわけですよ。今日の動画ですね。はい、そういうこと。トラスト企画にとって有益な情報を流すわけですよ。すいません。お届けする番組。お願いしますみたいな。ほら、ディスってないでしょ。全くディスってない。何も気持ち悪くないよ。本当にね、確かモータースポーツさんでやると、本当ちゃんとしたものが上がってくるんですよ。はい。バッチリ。間違いない。間違いないです。間違いない。ちゃんとした請求も来ますから。はい。それなりの来ますから。ここもきっちりですね。そう。絶対にね一度こう入った魚はね必ずね綺麗にしてこう返さないといけない。中途半端で返さないから。まあ向こうもちゃんとブランドがあるからね。そう。一応ね。はい。まあでも気づいて切ってますからね。そう。だからそれでもそのねお客様の層としてはそういうお金を出してもお願いしたいっていう人はものすごくいるわけですよ。だからそういう風な経営が成り立ってる。そうですね。なるほどね。はい。でもね全員が全員全部そんなね200万も300万も無理リフレッシュだけで出せるかって言ったらそれはできない人が大多数なんですよ。半数以上の人たちは正直できません。そう。足回りだけでそんな。だってその中にだって車検だってねオイル交換だっていろいろあるわけですよ。はい。パーツだってブレーキのパーツだって交換しなくちゃいけない。ね。だからそういうのもねベルトだって交換しなくちゃいけないし、そういうのを考えた時にじゃあ毎年の維持費を考えた時にやっぱ中古はうまく利用していただきたいなっていうことです。そうですね。はい。トラスト企画は皆さんの影に寄り添いますからニヤニヤしながら。でやっぱりね。どんどんねやっぱ車両の価格が上がっているので、そうですよ。当然その中古のパーツの値段もまあ上がってきてますよということなんですよ。この間もですね某ウェブサイトで、一部の業者がまたパーツを買い占めてるまた言われてパーツを買い占めているので値段がこれから下がることはないでしょうっていうふうに。書かれてましたね。書かれてました。そうなんだ。はい。誰だ書いたやつ。だから言ったじゃないですか名前出せって。一部の業者はやめろ。ドラフト客で言え。事実だからみたいな。間違ってないもん。別にいいよ流してもらったってその通りなんだからさ。そうですね。なんだ別に開き直ってるよ俺だって。開き直ってる。そう。もう本当に開き直っちゃう。もう開き直ってね干されてくるくる回ってね乾いて。ね、いい味出すよ。開きになっちゃう。いいだし。味一夜干し。静岡あたりで回ってしょぐるぐる。ある。下田あたりでさ。そうなんだ。でもあれでいいよ。あれ美味しいんだからね。新しい店教えるよ俺。開きの美味しい店。よく行っているらしいみたいな。分厚いんですよ。
間違ってもお土産屋さんで買っちゃダメだからね。そうなんですか。ちゃんとね裏路地に入ったちゃんとそこから卸してるところ、そのお店に卸してるところ、お土産屋さんに卸してるんじゃなくて、お土産屋さんに卸すのは実はちゃんとしたものはちゃんとした料亭とかちゃんとしたそのお店に卸してんだけど、やっぱり物ってさ、やっぱこうランクがあるわけよ。でランクが質が悪いのはどっちかというとお土産屋さんの方に行くわけよ。だからお土産屋さんでしかもお土産の観光価格で買わされてるわけよ。高いんですよ。そうだからそういうことはねなるべくしないでちゃんとその製造元で買ってくださいねっていうことを言いたい。どういう話ということで今日はねスカイライン GTR の話からアジの開きの話まで多様なお話してきましたけど、補強も大事だよ。補強ね、そうですね。もう補強は後でにしましょう。そうミーク干物のね語り動画別で収録します。この間だって俺やばいちょっと脱線しちゃっていいかな。いいですよいいですよ、どうぞ。ちょっとね北海道のお客さんとやり取りしてて、何俺知らないよその話。俺知らないぞ。北海道ミー君何好きとかって言われて、ミー君はねズワイガニ好きだって言ったら、そしたらね次の日ねズワイガニが届きました。マジで？すごいね。2杯も届いたの。そうそう。すごい。アジの開き届いちゃうんじゃない？大丈夫ですからね、本当に気使っていただかなくて。下田の業者様一応宣伝しておきましたので後で送って名前出した方が良かったですかね。そしたらもう名前出しますよ。送っていただければ、従業員全員分送ってください。送っていただければ名前出しますので。やばい。スポンサーここに名前入れないといけないから。ここのアジの開きって名前入れます。ここにだんだん増えてくる。アジダスも来ちゃいますから。いいねアジダス。この間来てたね。そう。ふざけていつもふざけて T シャツ着てるじゃないですか。今日もふざけてますから。今日なんですか。今日は足下りね人気 T シャツ。そうちゃんと着てますから。常に着てますから。でなんかあったらすぐ裸になろうと思ってますから。なんかあったら裸にしますから大丈夫です。花ちゃんも何も着てない感じ。今ね花ちゃん裸にしようとしてたけど違うんですよ。実はね葵ちゃんのことを裸にしようとしてる。どういうこと？目的はそっちですから。目的はそっちですから。今矛先こっち向かってます。気をつけてください。ということで、トラス企画はね板金 OK ですよ。ご依頼もいただければやります。ね、あとは下回り。ね、モータースポーツ室もいいけど、中古でねトラス企画にあるいいパーツ使って、リーズナブルに仕上げた人、予算に合わせてできるってことですね。そういう方もいらっしゃったら、中古を使う場所と新品使う場所って分けてもらってもいいわけですよ。お客さんの財布と相談しながら、そうですね。予算がね新品でやるとこんだけかかっちゃうけど中古だとこれくらいだけど、いや全部中古じゃなくてここは新品で組んでほしいなとか、ここは中古でいいなとかっていうのがあって相談しながら、お客さんのお財布と相談しながらこうやって覗きながらまだあるからもうちょっと高くするかみたいなね、そういうやり方もありかなと思って、うちの敏腕メカニックと相談していただいて、うちもちろん中古パーツも新品パーツも取り入れますからね、その辺も合わせて相談いただければと思いますので、よろしくお願いします。じゃあそういうことでまた次のビデオでお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。